あやつの故郷であるエルフの村も滅ぼされる。時よりもようやっと手にしたのは夢のフランス生活。この愛しき両柄にも邪魔されずに満喫した。それなのに立ちはだかるトラブルまたトラブルだが、それでも諦めた。夢に描いた悠々自適生活を取り戻すまでは。グダグダしていたいの全人類共通の語を食われるあとなんだっけ。聞こえないです。指などもう今日の日もないで。たったキスのライフやりたいことだけやって生きてたいの。しかし穏やかな生活を目指そうとしても、まるで荒波のように次々と困難が襲いかかってくるのです。性質大変なこと言うのあれ一方にもここにも安らぎ休止でいいおん無事に暮らしてたい。叶えて私のハッピーデイズ。おはようからおやすみまでなると本人に揶揄しゃぐしゃぐしゃちんでどうふわふわ大の中そんな everyday 成果を疑って心穏やかな振り回しひとたび入れた水のワイン。叶えて私のハッピーデイズ。おはようからおやすみまでなると本人に。ハルカラさんだけでなく我たちも処刑されてしまうかも。それだけのことはやった。マジ死にたくないよ。救う方法じゃが一つだけある。法を覆す権限をお持ちなのは唯一魔王様じゃ。刑が執行される前に魔王様がお目覚めになれば。みんな聞いて。お湯のポットとティーセットもらってきたよ。ありがとう。見張りの魔族の人、見かけは怖いけど優しかった。姉さん、読みが当たりました。いろんな植物を植えている庭園がありました。やった。これで薬草を持ってこられれば我が取ってきます。でも誰かに見つかったら大丈夫です。我はこういう変身もできます。何それ。かわいい。お姉様、こういうのもたまにはいいですわ。とにかく行ってきます。戻りました。完成。あずさ様、これは一体。着付け薬。ただ刺激がきつくてすごく苦いだけだけどあまりの苦さにきっと魔王も目覚めると思う。おモーニャ。はい、ベルゼブブ様からこれを持っていけと仰せつかって。魔王様はここの救護室にいらっしゃいます。でもどうやってそこに行くか。それに関してベルゼブブ様に一計が。こんなしょうもないコントみたいなことを真面目にやって。真面目ですって。今城内は緊急事態で大慌て。医師の身元などを細かくチェックしていないはず。本当に。あとはこのバーニャがご案内いたしますので。わかった。やれるだけやってみるか。ママ、成功を祈る。うん。これバレるとあなたも捕まるんじゃない？はい。そもそも私はなんでこんな大事になっているのか状況も分かってなくて、だがベルゼブブ様に命じられて仕方なく。ごめん。何者だ？ベルゼブブ様の部下バーニアです。医師をお連れしました。待て、ベルゼブブが呼んだなどという話は確認しておらんぞ。医師の名は全て把握している。お前は何という名だ？名前はダメだ。ベルゼブブ。仕方ですか？どうもうさんくさいな。
それになんだその角はスケ角ではないのか。ちょっと確認させろ。しょうがないな。私の高原の魔女アズサ、今すぐ魔王を起こしてあげるから道を開けて。こいつ主犯の仲間だ。捕らえろ。まあそうなるよね。でもハルカラや家族たちのためにもおとなしく捕まるわけにはいかないの。バカな。一瞬で。なんだこの人間は。魔王のところに通しなさい。死させろ。魔法を使ってもいい。撃て。なんだこの程度か。まさかこんなことになるとは思わなかったわ。ちょっと派手にやりすぎちゃったね。お主が本気を出したら一人で国が滅ぼせる。起きてたの？プラチモノが接近してきた気がしたので、本能的に目覚めました。さすが魔王様。私に何を飲ませようとしたんですか？これはただの着付け薬で、私はあなたを起こそうとしただけです。いかにも毒っぽいですが。そう見えるだけです。飲めば、まずい。でももう一杯ってね。では高原の魔女さん、身の潔白を証明したいのであれば、このプロバトペコラーリエースと勝負しなさい。どういうことですか？あなたの言うことが真実であれば、勝負に勝っても私を殺そうとしないはずだからです。なるほど。わからなくもないですけど、それって私が勝った場合しか成立しなくないですか？あなたが負けたらそれまでです。ただ魔王が暗殺者を倒したという事実が残るだけ。やるしかないってことですね。さあ高原の魔女、その力私が見極めてあげます。敗北は許されない。みんなの命がかかっているんだ。あれ、今のがかわされるとは。レベル99ですから。少しかかってきたらどうですか？あんまりゆっくりしているとエルフさんの命も危ういですよ。その挑発は良くないよ、魔王。家族を守るためなら私は一切躊躇しない。勝負あったんじゃないかな。バランスを崩しただけです。もう破壊させてもらったから。肉体は鍛えられても武器の強度は限界があるよね。チェックメイトですね、魔王様。私の勝ちですね。言うこと聞いていただけますか？はい。ハルカラを助けてやってください。あの子はおっちょこちょいなだけで悪気はないんです。魔王様？魔王様？わかりました、お姉様。お姉様？お姉様に全て従います。
何のご冗談ですか？私、自分より強い方を慕っていきたいとかねがね考えておりまして、あずささんならそれにぴったりなのかなと思って試させていただきました。はい。これから先もお姉様を敬愛して生きていければと思います。それは光栄なんですが、ひとまず春からたちみんなの安全を保証してもらえませんかね。そんな丁寧な言い方やめてください。呼び捨て命令口調でお願いいたします。でも顔に添えてくださいね。プロバト。ペコラとお呼びください。ピタ。ペコラ。お姉様、何をなさるんですか？ペコラ、春からの身柄を解放しなさい。簡単でしょ？私が気絶させられたのは恋でなかったと証明されました。ハルカラさんを解放するように、あずささんの家族も丁寧に扱ってください。なんとかなったようじゃな。私たちも助かるんですね。すまぬが付き合ってやってくれ。ごくごく、素敵なお姉様とこんな風にお茶を飲めるなんて。お姉様ができて私幸せです。人を従わせるのは飽きてしまいましたから。私を見るとみんな自然とへりくだってしまいますので。まあ、魔王だしね。あずさお姉様に壁ドンされた時、私ときめいたんです。あ凛々しい表情で私に命令する女性、もう胸がキュンキュンしちゃいました。ジュロリー。ベルゼブブさんもお姉様候補だったんですけど、全然私を叱ってくれないんですよ。私より似合いそうだけど。チェックメイトじゃ。魔族でお力になれることがあったら、なんなりとお申し付けくださいね。お姉様のために妹は力を尽くしますかありがとう。ら。お姉様、一つお願いがあるのですが。何？私の頬にキスをしていただけませんか？は私の愛読書の中に妹分がお姉様からキスされるシーンがあって、それが好きで好きでたまらず、私とても憧れていまして。ほら、今なら誰もいませんし。ちょっと待って、キスって。キスぐらい家族にだってするじゃないですか。その延長です。しないよ、せいぜいハグくらいだよ。すべきです。妹にはなおさらです。わかった。頬にするだけだからね。ありがとうございます、本当に怖かったんですよ。危なかったね。お姉様。キリキリだった。目を閉じてなさい、ペコラ。もう少し慎重に行動してくださいね。心配したんです。お師匠様って女性が好きになっちゃうタイプの方だったんですか？応援します。違うから、勘違いだから。お姉様との大切な時間に踏み込んでくるとは。あなた、何のデリカシーもないんですか？絶対に許しません。処刑します。許してあげて。ちゃんとキスするから。雰囲気が壊れたのでもう結構です。お姉様と妹のキスは絆を深める神聖な儀式なんです。唇が触れればいいというものではないのです。難しいな。ワルファ、ママにキスしてもらったことないかも。ワルファ。おいで。ママにキスしてもらった。やった嫌だった？嫌じゃない。ママ、ワルファからも。ソルさんも。ママ、ジュテーム。みんなにはハグ。ギュッ、ポンポン。でしたら私も。
彼はあの人が苦手かもしれません。私もどちらかというとダメですね。ああいうお嬢様はどこかであ、そうだ、ライカさんでしたっけ？お明日の式典、ちょっと驚くことがあると思いますよ。うわあ、すごい人。今回ばかりはわらわも首が飛ぶ覚悟をしたぞ。自分もです。ごめん。以後行動を気をつけます。皆様、本日はお忙しい中ご出席くださいまして、ありがとうございます。早速ですが、魔族褒章を順番に授与いたしたいと思います。次は平和部門です。レッドドラゴンとブルードラゴンの長年にわたる構想を止めた高原の魔女あずささん。そして、レッドドラゴンのライカさんもどうぞ壇上へ。生まれもですか？昨日言ってた驚くことってこれだったんだね。もう一名、ブルードラゴンの代表、フラットルテさん。壇上へどうぞ。フラットルテさんも再び競争が起きないよう、ブルードラゴンを取りまとめていますから、表彰されるべきかと。久しぶりだな、ライカ。そうですね。あなた人を驚かすのが好きだね。では、報奨です。それはい。これでドラゴン同士の平和がより一層確かなものになりましたね。まさか争いを起こす人なんていませんよね。分かっています。ブルードラゴンは何もしません。これだけの舞台で宣言させられたら条約を破れっこない。ペコラ、あなたちゃんと考えてるんだ。魔族自体が超多民族国家ですから、魔王は種族協調のシンボルにならなければなりません。ではフラトルではおいとまするのだ。幼児的なものもいろいろ残ってるし。あ、私ちょっと思いついたのですが、ブルードラゴンが反抗しないという証明をお姉様にもしてもらいたいなぁと。そうだ、フラットルテさんの角を撫でてください。角は困るのだ。角触られるのそんなにダメなの？ブルードラゴン特有の習俗なのですが、角を触らせるということは完全なる服従を意味します。じゃあライカさんに触ってもらえます？それだとレッドドラゴンによる完全支配ということになっちゃいますけど。まあ平和のためということだし、触っておこうかな。勝手にしろ。もう何とでもなれなのだ。じゃあ失礼して。ご先祖様、フラットルテは魔女に服従することになりました。恥さらしとなったことをお許しください。そんな大げさな。授与式は以上で終了となりますお帰りのアテンダントは私、ファートラが務めさせていただきます。いらっしゃる際、皆様にお乗りいただいていたものです。ああ、その説は。逆に、運転は妹のバーニャになります。残念ながら。ところで、あなたはいつまでいるのかな？高原の魔女様に服従を誓ったので、ご主人様から片時も離れることはありません。家までついてくるってこと？さようです。あずさ様、高原の家にドラゴンは2人もいりません。フラットルテに故郷に帰るようお命じください。離れる時は自害するのがしきたりです。ご主人様をどこまでもお守りせねばならないので。しきたりがハード。てこら、全部知ってて触らせたな、あの悪魔め。皆様、蜂蜜水をどうぞ。申し訳ありません。何今の揺れ。バーニャです。きっとまた思い出し笑いでもして。運転中のバーニューです。申し訳ありませんでした。2年前に見た喜劇のネタが頭に浮かんでしまい、バカ。フラットルテ。この命の限り、ご主人様をお守りいたします。ファートラ、お風呂借りていい？ねえ、あなた、絶対服従なんてしきたり理不尽だとは思わない？我々ブルードラゴンは、かつて自らを屈服させた竜騎士に生涯服従しました。
強者が全てを得る。主人の命令は絶対。それが我々の価値観なのです。じゃああなた死ねって言われたら死ぬの？仰せとあらば死にます。それがブルードラゴンの矜持ですので。わかった。ブラッドルテ、あなたに一つ命令をします。高原の家に着いたら私の命令を待たずに自分で考えて行動しなさい。服従なんて気持ちを捨てて自由に生きなさい。それだとどう生きていいのか。私の命令は絶対なんでしょ？命令を聞きなさい。アドバイスはいくらでもする。間違ったら注意もする。でもあなたは自主的に生きなきゃダメ。自由なの。ご主人様、その命令は矛盾していますよ。いいの。私はご主人様なんだから。ご主人様、皆のところに戻る前に一つお願いしてよいですか？このまま角と頭を撫でればいいの？はい。まあいっか。ブラッドルテはご主人様のものです。この子、ずっとブルードラゴンのリーダーとして気を張ってて、弱みを見せたり甘えたりできなかったんだね。ママ。ママ？アーズサ様のご迷惑になりますので、そろそろ離れましょうか。ライカー！なんで邪魔をするのだ！あなたが変なことしているので静止したまでです。レッドドラゴンはつまらぬことばかりするな。変なこととはなんだ！膝枕で撫でてもらえるなんて羨じゃなくて、まるで犬じゃないですか。犬などではない。ブラッドルテはご主人様に尽くす自由で従順なドラゴンなのだ。そんなこんなで魔族の国への旅行は無事帰路に着くことができたけど、また一人新しい家族が増えました。騒がしくなりそうだな。一斉のせて取り込んだブランニューにためらってたのに嘘みたく燃えてる。まだまだ物語のページをめくろう。